んばんは。今日はお寒でございます。ね、ものすごく寒いですね、今日はね。ああ、よかったね。高木さんも優勝したし、ね、頑張ってますよね、みんなね。若い方がね。若い方ね。でも、僕らも頑張っていきましょうね。では、始めます。カウラのモロ会から待って3ヶ月ですね、体を動かさんとね、さってくるな、なんか。雪もですね、積もるほどは降らないので、でもあっちの日本海側はね、すごい雪ですよね。わあ、雪ってカメラ待ってして、あら、やんだ。そんなもんですよね、熊本はね。なかなか撮れない、ね。撮れない。撮れない。よし。じゃあ次の曲はですね、みんなで踊ろうエフリマコーです。はい。ね。踊らないんですよ。回って前と後ろ行ってっていう歌ですね。
いいよ。どうしても下がってくるんですこれが。おお、なんよし。はい。じゃあ、今度オアフ島のですよね、これね。ワイヤーナイという曲です。ワイヤーナイという、なんか他にもあるもんね、オアフじゃなくてね。あ、場所。うん、場所。そうそうそう。おう。いいですね。はい、ではお届けしましょう。ワイヤーナイです。なんかトリプルアクセルが決まった。急に8秒トリプルトーループか。すごいですよね。日本人なんです目回らないですよね。本当素晴らしいね。本当。はい、じゃあちょっとテンポのいいやついきましょうね。コアマル。コアマル結構ね、練習中のやつなんですけど、ちょっと今ね、パーカッシブな奏法をちょっと練習していて。
シュッシュポップシュッシュポップワン、ツー、スリ結構難しいんです私がだんだん早くなったら困るね。結構難しいのとね、手が痛い。痛いって結構叩くんですね。でも意外と最近 YouTube 見るとね、割とこうなんかいろいろ叩く人がいっぱいいるんですよ、こうやっているんですけど、あれ絶対手痛いと思う。もともとはなんかギターのね、なんかこうやってますよね。ウクレレはこの辺だとあんまり低い音がトンって出ないので、前とか仕込んであるところですね。この辺を取ってやると出ますね。もうちょっと上手になりたいと思います。頑張ってください。いいですよ。みんなで。みんなで、じゃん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 。お高いかも。私してあげる。弦はですね。弾いてないんですか？弦はですね。裏弦みたいはい。裏でずっとトンってして、例えばでトンってして上に弾いてドン。そうなんですよ。だから和音も出しつつ、トントン音もね出すっていう。もうちょっと研究してみます。ベースにもそうなんで
ですね。福谷さんにもお呼びしてもらわないかな。そんだけでいいかもしれないけど。ここだけね。でも右手だけ、左はもう全然何も変わらない、行動されてるだけだから、右だけなんですよ。右がもできるバッチリ。よし、じゃあ、ハノハノカレーピカケ。カリキュラムの曲カリキュラムの曲です。カリキュラムの曲です。ね、カリキュラム持ってる方が見てるから、わかんない。じゃあ、いきます。ワン、ツー、スリー。はい、ありがとうございます。調子に乗った曲でした。はい、もうね、調子は横ですけどね。なかなかね、みんな頑張っとる。そう思いますよね。はい、では次はちょっとゆっくりめの曲かな。イヤロファイアのかなりですね。これはね、もうこれぞハワイアンファルセットっていう感じの曲なんですよね。なので、ちょっと、じゃあ行ってみます。
アロハって歌いけなかったところがありました。アロハってなったですね。はい。次じゃあこれいこうか。ね。はい。ツイキャスご覧の方は次の曲がしたいのかなと思います。ちょっとくださいね。いきますよ。こんばんは、ブラッティさん、アロハです。ありがとうございます。今だいぶアップデートしたでしょうね。ごめんなさい。ごめんなさい。次はワイキキという曲です。カリキュラムにあるかもしれない。ある？あります。出てきますから。難しいですよ。私もしましたけど。これ英語の歌ですね。アメリカ本土で、ワイキキをことを思って作られた曲ですね。I
す。